しい。本当にガラ空きだ。この山荘がこんなはずないんだが。実は昨年予約を受けてしまっていたお客様以外はみんなお断りしてしまっているわけでして、と言いますのはこの山荘のご主人が病気で倒れられましてな。私はご主人の遠縁にあたるものなのでございますが、何しろ素人なものでとてもお客様のお相手ができません。でもご主人のお嬢さんがいたでしょう。よく働く元気のいい人が。ハミコさんって言うんだ。スキーもうまいしよく働く。あの子でしたら手伝ってくれております。ここへ呼んでくださいよ。久しぶりだしお話もしたい。いやそれができませんのです。あの子は昼間は父親の入院している病院に看病に行っていまして。そんなバカな、さっきちらっと見かけたと思ったけど。それは錯覚でしょう。そんなはずはないですよ。